これ小学校の床じゃないかって言われました。小学校の床じゃないかって。床材ですかね。床材。床材。確かにこう傷はつきやすいのかもしれないんですけど、逆にこうワックスでもう塗れば簡単に味がある感じになるから、傷がつくのはそんなにこう気にならないっていうか怖くないっていうか。気持ちいい。サラサラする。サラサラする。違う、うちと違う。うちと違う。うちと違う。うちは板が張り付いてくるんじゃないかって。よく転んでもそんなに硬いわけでもないし、歩ってもベトベトしないし。結構裸足で歩くのが気持ちいいですね。